ったく世話の焼ける。俺の闇の恐ろしさ、味合わせてやるぜ。ザコがよく吠える。あんたは強いが、俺は負けねえぜ、エース隊長よ。海賊船で最悪の罪を犯した。隊長の俺が始末しなきゃなんねえんだ。ここには音楽がありません。一曲ご披露しました。我々の任務は暗殺だ。標的が同じなら手を貸してもらおう。ここは抑えた。次行こうぜ。私のところに来ましたか。では出会いましょう。死んで骨だとブロック。必ずやお役に見せます。覚悟はいいな。骨身に染みました。骸骨だけに。相手が悪かったな。どんな剣でも火は切れねえよ。ご苦労だった。任務に関わった部外者は消すのが決まりだ。覚悟はいいな。ここまでだ。あっしの負け。俺は自由に生きると決めたんだ。海軍なんかに捕まらねえよ。そりゃ覚悟を決めにゃいいんでしょう。わしの怒りに触れた以上、マグマに焼かれる覚悟をせい。白ひげのマークを背負ってんだ。負けられねえよ。
助けなぞいらん。我は全知全能の神なり、正解すらも支配してくれよ。奴らを攻撃するんだ。行け、敵を舐めすぎんようにな。大宴会我が物を一致は解散。優勢速度は重さ、光の速度で蹴られたことはあるし、助けなぞいらんというのがわからんか。やれやれ、本気を出さなきゃいかんかね。ここは抑えといた方がいいよね。わしの達成がないね。強い奴にはなおさら負けられねえんだ。親父を王にするためにな。俺は飛剣のエース、覚えてきな。少しはマシな働きを期待したが、所詮は雑魚だったか。神のあるべき場所へ帰るとしよう。お前が神でも縛られる義理はねえよ。それが海賊ってもんだろ。白ひげの首は取らせねえ。俺は親父を海賊王にする。海賊の高みを目指すんなら俺もエースくらい頑張らねえとな。悪いが、この戦いだけはだらける気はねえ。俺たちがもらった。もう
文句ねえな。死ねってのに。どうやった？正義のために盲信するんじゃ。あの力、末恐ろしい。今潰しておくか。ここは抑えた。次行こうぜ。うっかー、エース、やっぱすげーな。といた方がいいや。海賊の鏡だ。そいつを見るまで止まる気はねえ。そうじゃ、お前には正義がある。そのための犠牲など気にかけるな。俺が出るまでもねえと思ってたがな。勝利の後は腹が減るな。こいつはいい。